英文を速読するためには読むスピードを速くするだけではなく、一度読んだ英語を正確に理解する精度も大事になってきます。はい、Everyone! メディアビーコンの内山です。今日は現役英語教材編集者が解説する英語学習者に実践してほしい速読トレーニング法について解説していきます。前回の動画ではですね、こう自分の今の読むスピードの速さとか、はい、あとは目読してその大体内容が自分が読んだお訳と一致してるかということを確認する、まあ、確認作業でした。で、今回はですね、実際にその英文を正確にどう読み取っていけばいいのかというのを話していきます。最後まで動画を見ていただけると嬉しいです。それでは Let's get started。 それでは本日の流れを簡単にご説明します。まず前回の復習、続いて速読トレーニング法の続きですね。最後にまとめて流れで進めていきます。それではですね、前回の復習なんですけれども、はい、なぜ今回私がおすすめする速読トレーニングをやってほしいかというと、まあ、英語を英語のまま理解できますよっていうのと、あとは、まあ、分かったつもりでいるところから脱却してほしいから、このトレーニング法をぜひやってほしいんですね。こちら、6ステップがありました。前回の動画では、まず、目読ですね、をやって、まあ、WPM、Words per Minute、自分が1分間で読める単語を測りましょう。で、その時に読んだ内容と和訳の内容どれくらい相違があるかみたいなのを確認してくださいっていうお話をしました。今日は3つ目のステップをご紹介したいと思います。で、こちらなんですけど、これをいかにちゃんときちんと一つずつ丁寧にやるかどうかで、今後速読できるようになるかならないかっていうのが左右されてきます。なので一つ一つ丁寧にやるために、今日はですね、この中でも単語の意味をこうどういう風に見ていくかっていうのをご説明していきたいと思います。で、残りの部分は順次動画で上げていきますので、そちらもぜひチェックしてみてください。はい、この3番なんですけど、3番とは何かというと、精読をしてほしいんですね。精読という言葉、皆さん聞いたことありますか？ある方はまあなんとなくイメージがつくと思うんですけど、本当に一語一語読んでいって、正確に精度を高く読んでいくトレーニング法なんです。この精読の流れを確認しましょう。はい、まずはですね、単語の意味を確認します。知らない単語とか意味の曖昧な単語の発音や意味を調べます。ここポイントは発音も調べてほしいんです。せっかく意味を調べたのに発音がわからないと、リスニングに同じ単語が出てきてもその時意味わかりませんよね。なので、もう一回単語を調べるときにはもう必ず発音も調べてください。では実際にこちらやってみたいと思うんですけど、今回の動画も同じ英文ですね、 TOEIC L&R テスト990点獲得最強パート7模試の文を使いたいと思います。それでは精読やってみましょう。知らない単語や意味の曖昧な単語の意味と発音を調べていきます。発音は大体初めに、音声は最近長文の問題でも音声があるものなどがあるので、音声があるものは音声を聞いてください。もし音声がないなっていう場合は辞書とかでその都度調べていければいいかなと思います。これからいろいろ書き込むんですけど、まあ、もし解説と問題ページがあるのであれば、問題ページの方は何も書き込まずに解説ページの方にいろいろ書き込むとかっていう風に、何もない状態といろいろメモを書き込んでいる状態、両方で英文を読めるように工夫できるといいかなと思います。では早速単語を見ていきましょう。はい、頭からブランソンソープファクトリーツアー、ファクトリーツアー工場見学ですね。でブランソンソープっていうのはこういう名詞なので大丈夫です。はい、で On May 19th The Bolivar Culture Revival Society is hosting a tour of the Branson Soap Factory。 はい、で日付で The Bolivar Culture Revival Society、 はい、ソサイエティが教会でリバイバル、ちょっと難しい単語なのでご注意を見てみますと、こちらに書いてありませんでした。で書いてない場合は自分で辞書で調べていただいて、あの下とかに付け加えてみてください。リバイバル、復興みたいな感じですね。続いて2文目読んでいきます。The soap factory which was once among the most famous in the country has been vacant for more than 50 years。 ここ見ていて難しい単語、once、まあ、かつてとかですね。 The most famousin the country has been vacant for more than 50 years。 こちらの vacant は語中を見てみると、
はい、書いてありましたので、ちょっとね、なんか印とかをつけて、わからなかったという印をつけておくといいかなと思います。で、次が It is one of many local businesses that failed when the temptation of cheap imported goods attracted customers away。 はい、で、見ていて、ローカルビジネスは地元の企業とかですね、 that failed、 失敗した、失敗するですね。で、temptation、 temptation がちょっと難しい単語なので見てみましょう。はい、temptation、 ここに書いてありましたので誘惑書きます。はい、で、あとは cheap imported、 輸入されたグッズ、商品、 attractedカスタマーアトラクト、アトラクトもここに書いてないのでちょっとね、記入しときます。アトラクト、意味を調べてみると何々を引きつけるという意味があります。はい、で、次見ていって、 The Global Culture Revival Society is looking to purchase the building and restart the soap factory。 はい、これまあ読んでいくと難しい目の単語、まあ、パーチェス、購入する、ビースター、再開するですね。ルックだけだとそんなに難しい単語じゃないですか。 be look to do でどういう意味なのか調べて書いてみます。はい、 be look to do は何々ふーと勤めるですね。はい、 be look to do は何々しょ、勤めるでした。はい、で、続いて the money raised from the tour will be used to fund our various cultural awareness projectand attract new members。 はい、で、money raised from、 集める、 money が一緒だと資金を集めるとかっていう意味になりますね。こちら語順にも書いてあるんですけど、まあ、分かってたらもう大丈夫ですね。チェックとかしちゃいましょう。はい、で、 to fund our various cultural awareness、 たくさんのとか様々な cultural awareness、 awareness は認知とか認識ですね。はい、最後の部分の People or business interested in becoming a partner and revived Branson Soap Company can contactコーポレートオペレーションマネージャー、あと電話番号となってました。はい、まあ、これ見ていて、interested incoming partner になりたい人、revived。今回これは revive、回復するとか、蘇るとかの過去分詞形ですね。はい、単語の意味を確認していきました。はい、ここまで単語の意味を確認してきましたが、単語の意味を確認するときに大事なことは、まず分からなかったら、語順を確認して、語順にない場合は辞書で調べて自分でメモを残しておいてください。そうすれば後でまたあれこの意味なんだっけと思った時に自分のメモを見返せます。発音は最近長文の問題集でも音声データがダウンロードできたりついてきたりするので、そちら音声を確認しながら発音は確認していってください。で、もし音声データがないものであれば、まあ、辞書とか最近インターネットでも発音は確認できますので、そちらで必ずね発音も確認していきましょう。はい、で、最後にですね、曖昧な意味もしっかりと確認していきましょう。実際に初めて英文を読むときには、あ、これなんとなくこういう意味だったかなって OK なんですけど、この特読トレーニングをするときは、しっかりこれはこの意味っていうのを確認してください。そうしないとですね、文章全体でなんとなく曖昧な理解になってしまって、曖昧なままこの後のトレーニングを続けても意味がなくなってしまいます。なので、単語を調べるの、しっかり丁寧にやることが大事です。それでは最後のまとめの前にいくつかお知らせがございます。最後まで動画を見ていただけると嬉しいです。Beacon English Coaching では、TOEIC や英会話を学びたい方のためにコーチングサービスを提供しております。TOEIC の点数を上げたい方、900点以上の高得点を取りたい方、語学に変化を感じている方は、ぜひ無料カウンセリングにいらしてください。概要欄のリンクから詳細ご確認ください。また、Beacon English Coaching では、一緒に働く仲間を募集中です。概要欄の採用ページから詳細を確認ください。また Beacon English Coaching ではメルマガや LINE、Instagram などで英語学習に役立つ情報を発信しております。そちらもぜひチェックしてみてください。最後に本日の動画のまとめです。はい、今日はこの速読トレーニングの中でも単語の意味と発音を調べるについてやっていきました。はい、このステップ3の単語の意味、あとこの次の動画である文法上の意味を確認するというのは、まあ精読と言われていて、しっかり丁寧に一つずつ確認していく方法となります。で、単語の意味を調べるときには意味と発音両方とも調べてほしいです。発音を調べるときには音声付きのものは音声を聞いていただいて、ないものは辞書で調べてください。で、必ずやってほしいのは曖昧なものもですね、一度調べてみましょう。ここでちゃんとしっかり理解するかしないかで、今後の速読トレーニングの効果
っていうのが変わっていきます。次の動画では文法像を見ていきます。文法像を見るときも単語の意味が分かればスムーズに文法像確認できますので、今日の学習ポイントはすごく重要なところかなと思います。本日の動画は以上になります。ビーコンイングリッシュチャンネルでは TOEIC や AKG 英会話などの英語学習に役立つ動画を上げております。今後も英語学習に役立つ動画を上げていきますので、ぜひチャンネル登録お願いいたします。また高評価コメントいただきますと励みになりますので、よろしくお願いいたします。英語や保育に関する質問もコメント欄にて募集中です。最後まで動画を見ていただいてありがとうございました。 Thank you for watching and I will see you next time. Bye bye.